あなたは高市政権の継続を望みますか？それとも政権交代して野田政権が発足することを望みますか？これから行われようとしている衆議院選挙の最大の争点は、個々の政策云々ではなく、結局のところ政権選択の話になりそうです。皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、日本の政治。高市首相が記者会見を行って、衆議院選挙は1月27日公示、2月8日投開票日と決定しました。非常に短い期間であっという間に投開票へと流れ込んでいくスケジュールとなっています。高市首相は今回の選挙にあたっては、日本の未来を作るために、現在の自民党と維新の会の連立状態の信任を得たいとしています。去年行われた選挙においては、自公連立政権の信を問うた。そして総理大臣も石破総理でした。総理大臣も違えば、連立も枠組みも大きく変わった。この状態での信任を得ることが、日本のこれまでの問題を一気に解決しようとする政策進行にどうしても必要だという話をしています。ただし、今回の記者会見では、真正面から受け止めていない質問などもありました。例えば、なぜ今の時期なのかという点については、十分納得のできるような説明はなかったように思います。通常国会において来年度予算案の話し合いが行われます。またそれ以外の政策についても当然議論がされるわけなので、その中において今の自民党と日本維新の会の連立状態では成立しない。しかしこれは絶対に必要だと思う政策について取り組んで、それが挫折するというのであれば、それこそ予算が成立した後の衆議院選挙といったものを考えるべきだったでしょう。順番としては、これがやりたいのにできない。だから選挙にというような形へと持っていく方が、私はよりスムーズな国民の審判が受けられたと思います。ただし、もうすでにこうやって選挙へと進んでいきますよということが決まった以上、もはや選挙の結果として自民党が敗れるのか勝つのか、そしてそれによって政権の枠組みが変わるのかどうかといったことについて考えていかなければなりません。今回の選挙で大きな変動要因は何といっても、以前の選挙では石破総理の下で行われた選挙、そして現在では高市政権での選挙、そしてもう一つ野党側の変化としては、立憲民主党と公明党のくっついた中道改革連合、私は中核連とちょっと呼ぶのを慣れてしまいましたが、ものすごく左巻きじゃないかというような指摘もあって中核連と、どうしても頭の中で紐ついてしまいます。彼らは自称中道とは言いますが、どうにも左寄りのイメージがつきすぎていて、実態が噛み合いません。インターネット上では、いやいや中道と名乗っているけれど、中国への道の略称だろうなんていう具合にしてからかう人たちもいます。何にしても重要なのは、実際のところ、今の高市政権のやろうとしている、進もうとしている道と、一方において、それらを否定した上でできる政権が果たして良いのかどうかです。石破政権から高市政権に変わってから行われた減税政策の実施や外国人対策の加速化などについて、これに大きな批判が出ているようには私には思えません。それは高い政権支持率にも現れています。自民党が主体となっている政権ではあっても、実際にやる政策としては、大いに賛同できるものが多いからこそ政権支持率は高いと感じています。一方で、この選挙に向けて作られた新党、ここには大きな問題があります。まず第一に、立憲民主党と公明党、当然のように2つは違う政党です。今回の新党を作るにあたって、無理やりそれらをすり合わせてきました。産経新聞はこのように報じています。中道、安保関連法は合憲。防衛のため自衛権行使。立憲民主、本庄氏、総合的に勘案。立憲民主、公明両党が発表した新党、中道改革連合の基本政策には、集団的自衛権の限定行使を認める安全保障関連法をめぐり、存立危機事態における自国防衛のための自衛権行使は合憲と書き込んだ。立民は安保関連法に対し、違憲部分を廃止と主張しており、当時与党として安保関連法制定に尽力した公明党側とどう折り合うかが焦点となっていた。記者会見した立憲民主党の本庄政調会長は、平成27年の安保関連法制定以降の状況を挙げて、法律の安定性も運用の実態も、日米間の関係の変化も総合的に勘案し、今回の考え方に至ったと語った。ただし、基本政策では自衛権の表記に、集団的自衛権や個別的自衛権を盛り込んでいない。
安保法制に関連しての、これまでの立憲民主党は、自民党のやることは何でも反対という、非常にわかりやすい、批判することそれ自体が目的化した日本の防衛体制について、全く真剣に考えていない政党でした。今回は公明党とくっつくというのにあたって、少しは現実路線へと転換したと言えるでしょう。ただし、選挙対策のために無理やり変更したものですから、所属している政党議員の考え方とは全く異なるかもしれず、選挙が終わればこうした基本政策もあっという間に忘れる可能性すらあります。また、今回の基本政策では原発再稼働についても条件をつけながらでも一応認めようかなというような話になっています。この点についても従来の立憲民主党とは異なる政策です。そのことについてインターネット上で枝野氏がちょっとしたおかしなことを言っています。例えば X のアカウントのユーザーが原発再稼働の方針は立憲民主党と中道改革連合では政策が真逆になっていませんかと聞きました。それに対して枝野氏が立憲民主党が例外なく全ての原発再稼働に反対という政策を決めたことはないと思いますと返しています。この点について従来の立憲民主党は原発ゼロ政策を掲げてきました。ところが新党においてはいやいや条件付きで原発再稼働も認めていますよと言っているのですから、これは明らかに真逆の政策です。そのことについて問われた枝野氏がいやいや原発再稼働に反対なんていう話はしていなかったと言っていること、それ自体が大嘘です。というのも現在の立憲民主党の公式サイトにおいても原発ゼロ政策は掲げられています。立憲民主党の公式サイトには以下のように今でも掲示されています。原子力発電所の新設増設は行わず、すべての原子力発電所の速やかな停止と廃炉決定を目指します。これをもってして、すべての原発の再稼働に反対したことがないと言っている枝野氏がどれだけ嘘をついているかが明らかでしょう。ちなみに枝野氏は個人的なブログにおいても同様の立憲民主党の意見を述べており、ますます彼の過去をなかったことにしようとする捏造行為が明らかになっています。ちなみに世間の新党に対する評価なのですが、これは非常にブレやすい状態ではあるものの、今のところこのような評価が下されています。朝日新聞が行ったアンケート調査によると、立憲と公明が作った新党中道改革連合に期待するのか期待しないのか、全体では期待するが 28%、全体で見た場合における期待しないは 66% という結果となっています。しかも、内閣不支持層、つまり立憲民主党のコアの支持層の人たちから見たとしても、新党に対する期待率は 52% にとどまっています。つまり、従来からの政党支持者の人から見ても、新党については、ちょっとこれはおかしいぞと思っている人が多いわけです。少なくとも原発再稼働をゼロにしようと訴えていた党、そして自民党の進めていた国防関連の政策について反対していた人たちが、新党においては意見を全部変えてくださいと迫られるわけです。果たしてこれが新党のあり方として期待されているのか。そのあたりは結局のところ中身なんてどうでもいい。とにかく今の選挙に勝ちさえすればいいという考え方がかなり滲み出た政策変更だと言えるでしょう。何にしても、事の経緯はともあれ、もうとにかく選挙になる以上は、最終的な結果として自民党が勝利するのか、それとも自民党が敗れるのか、そして野党勢力がどれほど勝つのか負けるのか、こういったことに結局のところは焦点を当てていかなければなりません。少なくともこれまでの立憲民主党の動きを見ていると、彼らが政権を取ったとしても日本の政治は良くならないでしょう。むしろ彼らは自民党以上に日本の国防体制に対して強化すべきではないし、国の在り方なんかどうでもよくて、とにかく個人の幸せさえ良ければそれでいいという考え方を表明していました。国家ファーストという考え方そのものを否定することも記者会見で述べていました。現在の国際環境を考えれば、国がどのようにして守りを固めるかというその重要性は非常に高まっています。なぜならば、どこの国でもみんな平和で、もう戦争なんか全然考えなくてもいいよというような状態ではなく、むしろロシアによるウクライナ侵略だけではなく、アメリカのトランプ大統領も帝国主義を公然と発言し、実行しようとしているような状態です。つまり国家による他の国への軍事力行使が非常に起こりやすい。そして起こったとしても、もはや
何の不思議もないような状態になっている。このような時にこそ、国があってこその私たち国民一人一人の安心安全な生活を担保することができるのです。国のことなんてどうでもいい、防衛関係なんてどうでもいいなんて考えをしているような政党には、今の状況で政権を渡しては絶対にダメです。自民党政権にこれまで問題があったことは事実ですが、だからといって最悪を選ぶというのは、これは選択肢としてはないでしょう。皆さんは今回の選挙に向けての高市首相の記者会見をどのように受け止めたでしょうか。ぜひとも皆さんの考えを書き込んでいってください。ただし、人それぞれどの政党やどの政治家を支持しているかは異なるでしょうから、他の人の書き込みに対して喧嘩腰で返信をするのはやめてください。ここは別に喧嘩する場ではないからです。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。